はい、そういうことでね、2019年の5月29日の水曜日、まあ天気はね、まあ結構雲が出てますけども、まあ晴れています。それで、風がちょっとあるかな、例によって例のごとく。で今日はまあ久しぶりに、本拠地ですけどもね、池上梅園ね、梅の季節でもないのにね、でも新緑の季節っていうか、木々がね青々としてね、芝生もねだいぶ良くなってきましたよ、緑っぽくなってきて、まあいいんじゃないかとね。俺も久しぶりなんだけど、やっぱり近いところだしね、レギュラーだから、結構回数多いよねここもね。まあそんな感じでね、ちょっと風が強いんで、あれなんですけどもね、5月も29日になってしまって、なんだかんだで5月も1週間過ぎた、というかね、1週間じゃねえや、1ヶ月か、ね、1ヶ月今終わろうとしているところで、まあ明日が30日、明後日が31日とね、今週は あと2日、まあ今日入れて3日か、ね、なんか多分下手したら今日が5月の最後になりそうです。あとはちょっとね、風が吹いてるので風の都合でボツになっちゃうとどうかなと。まあ無理やりね明日明後日、やるかもしれないですけどもね。そうすると昨日一昨日か27日かなんかのやつが、5月の最後になるわけだよね。まあそんな感じでね、まあ、今日が最後になるか、それとも27日が最後になるか、それともね明日か明後日が最後になるか分かりませんけども、まあなんとなく1ヶ月経って、どうですかね、少しは時代が変わったか変わんないのかどうなんだろうっていうね、まあそういうあたりですけどね。なんかあれだよね、まあ別に新しい年号に変わったからっていうわけじゃないんだけど、妙になんかせわしないですね。なんだろう一体このせわしなさというのは、なんか落ち着かないよね。まだほら前回の時だと昭和から平成の時っていうのはね、まあ天皇陛下が亡くなられてね、その後、2月の終わりぐらいにですね、やっぱりお葬式というかな、そういうのがありましたけども、大喪の礼ってやつですかね、だからそれまで結構静かで、いろいろとね、あだこうだと思う期間というのもあったんですけども、なんか今回は、逆に余裕がありすぎるのかどうなのかわからないですけどもね。あとやっぱりゴールデンウィークの10連休ですか、あれだよね。でやっぱ10連休っていうのが何もできなかったっていうのがやっぱり一番のね、ネックだったんじゃないかなと思うんだよね。要するに連休は連休でちゃんと休まなきゃダメだっていう、そういう話なんですよ。前半戦はね、さよなら平成みたいな感じで5日間ぐらいワイワイやってて、ね、まるで大晦日のカウントダウンのように、令和になって、じゃあ今度はなんだってバタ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 やってて、で気がついてみたら、10日間終わってたっていう、そういう感じですよね。で10日終わればもうゴールデンウィークないですからね。だからなんとなくあれよあれよという間に終わってしまったんで、あんまりそういうそこの中でどうかなみたいなことっていうのは全然思ってないし、なんか違うなっていう感じばっかりがこうね出てくるんですよね。でまあその辺っていうのはやっぱりもうねスケジュール的にもう決まってますからね。それもずっと昔に決まってたわけじゃないですか、1年ぐらい前かな。だから逆に言うともうこういう風になるのはって1年前に分かってたっていうことですよね。でそれがこう5月の今までね、足を引っ張ってるっていうか、そういう感じもあるのかなという、
まあそういうふうに思うんですけどね。で結局5月の最後の最後で、米国から、ね、大統領が来て、ねでそれで5月は終わりと、ねまあ世話しなかった、ね新しい年号のあれですよ、1ヶ月がもう終わろうとしているという、そういうことでね、うん、なんだろうね本当に。だから大統領もねどうだっていう感じだよね。何しに来たんだろうかよく分かんないよね。うん、なんだっけ、印象に残るのはまず相撲を見てか、でゴルフやってか、うん、あとはなんだ、あと何もないよね。でまあその間になんかこうね、いろいろ決めなきゃいけないこととかが、いっぱいあって、まあいろいろやってたんだろうけれども、そういうニュースってほとんど流れてこないしね。だから遊びに来たのかと、逆に言うとね、まあ10連休かどうか分かんないけど、米国の連休の時に、大統領行くとこないから、じゃあお前のとこ行くよ、あじゃあ来てくださいねっつって、来たとね。で顎足付きだよな、いいよな顎足付きでな、うん。でまあ結局終わって、っていうことなんですけどね。でもまあ、まあいろんなことがあって、例えば相撲とかね、うん、もともとほら国技館なんかでも前の方だけなんでしょ、椅子じゃなくて座布団で、座ってる席っていうのは、後ろの方はもう1階建て、1階とか2階とかで一席なんでしょね。だったら一席で見ればいいのにな。ねえ、何も正面のところにわざわざ、ねえ桟敷席潰して、あれだよね、椅子持ってきて並べてみるっていうのも、やっぱり大相撲の見方としてはやっぱり間違ってますよね。でもあれはすんなり、大丈夫なんだな。土俵には女の子乗せないっていうね、そういう決まりみたいなのはあるみたいだけども、あそこは女の子でも自由だし、てか女の子よりも椅子持ってきて、あそうだよね、次回から例えば末席に、自分の椅子を持ってきて、インスタントの椅子とかね、でそれをね椅子で見ててもいいわけだな、結局はあそこの席は、ねえ、そういうことでしょ結局は。だってあそこまで譲ってしまったわけだからね、譲せねえ、まあ、例えば国技だとか伝統のどのこうのというんだったら、やっぱりそれのまんまを体験してほしいなって俺なんかは思うんだよね。でそれをわざわざ椅子まで用意してみたいなね、それはないよね。で座布団、まあ横綱とかいなかったから、いなかったんでしょ、鶴竜いたのかね、だけど勝っちゃったんでしょ、だから座布団も回らないしみたいな、そんな中でなんだよっていうね、ああいうすごい異様なものを見せられちゃって、うん、それも新しい、年号の初っ端にね、うん、どうなんだと本当に思っちゃいますよね。であとそれがまあ一応その今まであんまりなかった部分だけど、あとはやっぱりゴルフだもんね。まあゴルフ自体俺とかやんないからどれだけ面白いのか分かんないしね、うん、なんかね、今よく話聞くのは握るとか握らないとかっていう話を聞くよね、ね、要するに賭けゴルフってやつですね。まあ全てに賭けがね、絡まってくるのがね、やっぱり面白いとこなんですけどね、うん、でいくつ握ってみたいな話とかってたまに、昔よく聞いてましたけどね、いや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 、やっぱり社会というのはすごいよなとかね、PP の学生からは考えられないみたいなね、それこそ星雲のどうのこうのとかね、そんな感じの中で、ねえ、賭けゴルフとか言って負けちゃってさーとか言ってね、で仕事どうなったのって、仕事はやっぱりもうちゃんとねもらったけどもさとか、なんかねえ、やっぱりそのいろんなことと違うことで世の中というのは動くことがあるんでね、うん、だからね、親玉と親玉がやってんだから、例えばもしも
そんなことやってたとしたらね、やってたとしたらだよ、ね、すごいなというのと、でもやっぱりあのカジノとか通っちゃったから、やっぱもともと好きなのかもしれないね、そういう意味ではね。俺はもう全然そういうのは弱いから、もうっていうかね、なんか勝てれば勝ったでそれは嬉しいかもしれないけど、いつも負けてるからね。ねえ、だからやっぱりあのやりたい人はやってもいいと思うけれども、何もね、すごい万々歳で やるのはどうよとかって思うんだけどね。だからそっちよりも面白いでしょっていう話だね。野球でも何でも相撲でもそうだけどもさ、どっちが勝った負けたでよかったっていうかね、ほら競馬だとそうだよ、あの馬が走るのを見てるのはやっぱり、素晴らしいと思いますよ。馬綺麗だしね、走ってるとこはね。人間が走るのもマラソンっていうのもあって、これまたあれですけども、そっちはかかってないよね、うん。サッカーには金がかかってるのか、トトとかいうのはあるもんな。だから本当にそういう意味では何が何で、どうなのかっていうのはやっぱりね、ちょっと、でもゴルフとかやることはねえやな、何もな、ここまで来て、そんなに好きなのか、それとも、どうなんだろうね。まあいいけどもね、だからあんな野球なんかも同じだけど、あんなね球打ってね飛んで入ったとかね、そんなのでしょ、結局何回で入れたかとか、そんなんでしょ。まあ面白いことは面白いんだろうな。まあいいけどさ、だからまあそんなのばっかり見てて、あとまあよく出てくる皇室ファッションとかね、いろんなそういうのってのあって、 NHK がなんかすごいよね。あのまあ、確かに一般の人ってのは一般の人なんだろうけどもね、結構評論家とかそういう学校の先生とか有名な人がずらっと並んでるところで、一般の人と仲良く話をしてます、トランプ大統領って、それみんな見てて、ある程度見てたら分かるでしょ、一般の人か一般の人じゃないのか。いや確かに一般の人は一般の人なんだろうけどさ、別にね、でもあれだよね、ああいう席はなかなか一般の人って買えないよね、多分ね。あのセキュリティの問題とかもあるからね。なんだろうね、一体ね。まあ NHK もね、でまあそういう形でなんかだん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 こういろんなことが、ね、何が報道されてて何が報道されてないかとかさ、そういうの見てくるとね、あ俺ね本当ね、昔あのそうだ、もう5年ぐらい前になるかな、なんかやっぱりちょっとおかしいなと思ってさ、やっぱりあの、戦前の映画、要するに昭和10年とかそういう、まあその頃はもう中国と戦争やってたけどさ、あのそういう時の映画をね立て続けに見てて、いや要するにその映画なんかの世相から、その戦争の雰囲気っていうのが伝わってくるのかなと思って見てたらさ、エノケンさんとかいっぱい出てくるんだけど全然伝わってないっていうか、だって明るく楽しい映画がずっと続くのね、あの戦争になってもね。だから一体どういう感じで戦争に突入してたのか全然分かんなくてね。だって本見ればさ、何年に条約が、ね、交渉が失敗してどのこうのとか、何年に、国際連盟脱退してとかって書いてあるから、あなるほどなとかって思ってくるんだけど、でも結局ね、一番のそのきっかけは何だったのかとか、どういう感じなのとか、その時じゃ みんなどうしてたんだろうかっていう、そういうことっていうのは分かんないからさ、まあ、とりあえずなんか俺が分かりそうなところって映画のね、その戦前の映画をちょこちょこっと見てみたいな、そんな感じだったから見てみたんだけど、それもなるべく娯楽映画をね、見てみたんだけど、もう本当にね、もう全然感じられなかったね、そういうあの戦争に向かうっていうか、あの海浮かばみたいなね、そういう雰囲気って全くなくて、これ何なんだ、一体これどうしてこの戦争に行っちゃったんだろうっていうのが全然分かんなくてね、ただやっぱりなんていうの、あのそういうなんていうの、映画からは感じられなくてもひしひしとしたものっていうのは当然あったんじゃないかなっていうのはなんかわかるんだけどね、なんとなくね、
でまあそんな感じで、だからそれを考えるとさ、このなんていうの、今のね、今年のゴールデンウィークだとかそういうことも結構なんかね、ああそんな感じなんだねと、要するに全然知らないところで明日突然戦争が始まっちゃうんだろうと、ね、それは例えばあの外国でとかそういうようなものとか含めて全部だけどね、だからやっぱり身近でそういうことを感じるのはやっぱり、沖縄だとか、ね、最後の、ね、空爆だとか、浅草だとかあっちのね3月の空爆だとか、ああいう風にならないと分かんないのかもしれないね、実際に被害が出てからじゃないと、まあでもそういうことってあるよね、もう偉い人とかさ、ちょっと分かる人はお前絶対ダメだよ、まあそこお前絶対やばいから、あそこまで行くとまずいからお前もよく考えておきなさいよって言っても、はいとか言いながら全然考えてなくて、結局やばかったね、ああとか言ってほら見ろやっぱりやばいだろ、もうどうすんだよみたいなね、いや何も考えてないと、考えとけって言ったろみたいなね、そういうことだよな結局はな、まあいろいろと大変ですよそういう意味ではね、まあそれがねあと何年先なのか、それともいやそんなことはなくて、普通にね、平和でいられるのか、まあ本当に分かんないね、本当に どうなんだろうね、まあ、まあそんな長いことね、あと500年とか生きるわけじゃないから、まああんまり考えなくてもいいっちゃ考えなくてもいいんだけども、ただ今の状況だって決していい状況じゃないからね、はっきり言ってね、いやなんて言うんだろう、もっともっともっとだから楽しくなると思うんだけどね、世間とか世の中とかがね全然楽しくないでしょね、そのうち年食ってきてさね、年食ってきてね心不全とかなるんだよね、まあだからあとはまあ本当にあれだよね、無理せずね、やっていくしかないんだけどね、だけどなんかね、やれることはやっぱりちゃんと一つ一つ片付けていかないとやっぱダメだな、この際だから、決して先延ばしとかっていうわけじゃないんだけども、やっぱりあれだよね、まだ時間あるよと思ったらやんないもんね、でそのくせなんか慌ててやったら、大したね大したものじゃないみたいな感じあるし、難しいよな本当に、ただだからそういうこうごちゃごちゃしたものを全部含みつつもなるべく身軽にね、余計なことを残しておかない、まあ、そういう意味では本当に今 もう残りまくりなんですけどね、土曜日に撮った映像なんかまだ全然作ってねえしね、どうすんだろうな、ただやっぱすごい勉強になってね、ためになりましたけどね、やっぱりね、動かなきゃダメだね、動かなきゃっていうか、感覚がね、ダメよ全然、なんていうの、本当にね、もうなんていうの、自然に体が動く、自然に体が動くようにならないとダメだね本当にね、まあちょこっとブランクあるからあれだけども、まあでもまあその中ではね、まああらこうだってやってるけれども、やっぱり体力とかな疲れたりするからな、もうやっぱり5年ぐらい若ければまた違うかもしれないけどね、まだ心不全にもなってねえしまあまあそれはいいんだけどさ、まあ状況がだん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 ある意味悪くなってくるのと同時に、まるでケツを働かれるように、ね、勝手に動き出すみたいなね、そんな感じもあるし、まあそれはそれでいいんだけどさ、なかなかね、いろいろ面白いと思う、面白いことが結構多いと思うけど、あとあれだよな、もう完璧にくたばってるからね、
あ、風が強い。すごいな。だから昨日なんかあれだぜ、もう夕方からね3時間ぐらい寝てたんだよ。昼寝っつんじゃないよ、もう完全に起きたらもう8時ぐらいでさ、うわーみたいな感じでね。で結局12時過ぎまでバタバタやってて、で本来だったらもうそんな時間までやる必要ないんだよな、結局はな、やる必要なかったんだけども、バタバタやってて、で2時ぐらいに寝て、今日の朝7時ぐらいに起きてっていう、なんかやっぱりね、あの生活のパターンが、というか、だから寝る時間とかをね、睡眠時間とかを、尊重してると、やっぱり寝る時間はもうとにかく最優先なんだよね、何時であろう眠くなったら寝るとね、本当そういう感じなんで、ねえ、まあそうなってくると、いろんなもののしわ寄せとか時間がこうだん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 ずれてるってね、でまあとりあえず、まあそれでもまあ余裕あるから、じゃあちょっと買い物ついでに外出てって、天気もまあいいことだし、あと明日明後日できるかどうかわかんねえから、じゃあ今日ちょっとやっとこうかみたいなね、そんなことで、結局さが帰るのは夕方になると、またなんか夕方でね、パソコンのスイッチ入れたらまたなんかバタバタしそうだよね。少なくともほら録画撮ったやつをパソコンに取り込んだりとかさね、さっきも言ったけども、土曜日に撮った動画の一応編集みたいなのもね、そんなに凝る必要はないんでね、本当に最初と最後をちょん切るぐらいなもんですけども、まあやっぱりやればやったで時間かかるし、やればやったでね、よくしようと思って考えちゃうじゃん。でそうするとますます時間かかるんだよね。えいやーってやっちゃって、はいおしまいとか言えばね簡単なんだけどね、そうは問屋がおろさない、そうだよね。であと最近はなんかSNS とかもね、最近ってまあいつも残ったけど、まあ最近ちょっとだから書き込みとかあったりね、そう俺んとこなんかね、本当あれだぜ、もういくら投稿しても書き込みとかねほとんどないのよね。そのくせね、見てる人は多いんで、ある程度な、まあ超爆発的ってわけでもないけど、そこそこいるからね、あいいなとは思ってるんだけど、でそれがまた何箇所かあって、そっちの方の一箇所がね、なんかここのところごちゃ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 ね書き込みが増えてて、大した議論とかそういうの、議論とかさもうできないからさね、だからあまりしないんだけど、また感想みたいな感じでこうなんじゃないのかなとかって書き込んでたら、返信くれたりなんだりして、そうするとまたこっちも書き込んだりしてね、意外と時間かかったりするんだよねそういうのね、いやでも本当大したことない、大したことない全然ね。まあ大体あれだよね、喋ってるの聞いてる人は分かるでしょ、いかにアホ臭いかということがね、何にもねえんだから中身が、やばい、言えちゃった、足で蹴飛ばしちゃったよ、地震じゃないからねごめんなさいね、本当にね、そういう意味ではどうなんだろうなっていうのは本当にあるね、あれ今の位置でおかしくなっちゃったな、いやおかしくなっちゃったっていうのは、ある程度時間が分かったんだよ、ね、だけど時間がね、見えなくなって、ね、やっぱりファインダーとか字が小さいからね、本当にもう目も悪いっていうかな、本当にね。そうだ、目だってあれだよな、立派な緑内障だもんな、白内障じゃなくてな、心不全で緑内障だぜ、すごいだろうね、でこのところあれだよ、脳梗塞とかなんか疑いとかね、なんか心不全とかやったら脳梗塞があるらしくてさ、注意してくださいとかって、まあでね、でそれでいろいろ聞いてみたらさ、ネットなんか見ちゃいけませんとか言われて、
そうかネット見ちゃいけないのかって。でもなんかちょっとね、調べるとすりゃネットで調べるわけじゃん俺たちはさ。で俺もなるべく調べないようにしてたんだけど、病気のところはねほんとすごいんだよ。ちょっとしたことでも全部大きな病気みたいになっちゃうからさ。まあそれはそうだよね、病は気からというしさ、ね、風邪は万病のもととか言われるしね、まあ、そんなちっちゃなところからいろいろ来るのは当たり前なんですけども、まあそれで実際に病院行ってるとね、いつものあれじゃないけども何が何だか分からなくなる、薬でも何でもそうだけども一体これでいいのかとはね。で今まで俺は要するにそのやってきたことがどうなんだと、早い話がね、やってきたことっていうのは要するに基本的には医者に行かない、薬に飲まない、体調が悪い時はひたすら眠るね、美味しいものを食べるね、そんな感じでね、あとは暴飲暴食するとかね、それはさそうでしょ、うまいものを毎日食えるわけないんだから、うまいものが目の前にあったらもうはるたらふく食っちゃうの当たり前じゃんかね。でもそれがその後同じように食えるのが何年になるか何年かかるか分かんねえんだから、それはもうあれだよな、タラフク食うよな、タラとフグ食うよな、でフグはもう食中毒でやばいけどさ、タラフク食うよな、でそれは何で悪いんだって話だよね。いやさすがにさ毎日食ってたらそらね体におかしくなると思うよ。でも 俺なんかだとそんな毎日食えるわけがないんだから、一日たらふく食ってどうすんだよって話だよね。だからそういうところからいけば、毎日野菜 350g を食いましょうっていうのはこれはもう本当に青臭いことでね。でそれぐらい食わないとだからバランスが悪いんですって言われたら無理っていうしかないよね。じゃあ俺たち何食って生きてればいいんだよとね、野菜 350g で何だっけ、足だとか膝だとかのあれかな、刺身 7.5 人前とか毎日食わなきゃいけないってことになりゃ、もう言われてるもの全部食うだけでもうあれだよな、もうたらふくになっちゃうし、すごいことになるよな。でも俺たちはそういうことやってなくてね、それこそジャンクフードを食ってたりしながら生きてるわけだからね、それでもなんかそれでも運が良ければ病気にもならないわけだしっていうね、そういうことなんだから、で実際にあれだよね、そういうふうにサプリでも何でもいいけども健康に注意してビシッとやってる人っていうのはね、でも考えてみればそういう人でも年を食えば死んじゃうわけでしょね。だとしたらなんだよって話になってくるよね。だから病気一つとってもそういうことよ。どうすりゃいいんだよって話だよね。ねえ、これ以上太ると、なんかやばいですコレステロールがとかって言うけど、コレステロールはやばいかもしれないけど他のところはどうなのっていうね。でそれにもましてお腹空くんだもんね、いっぱい食べたいんだもん、癒しんだもんとかってねえ、おいしいものたくさん食わないと生きてても生きている意味がないっていうね。どうすんのそれっていうな。ねえ、まあ本当にだからまあその病院一つとってもそうだからね、病院と病気一つとっても、ただ救いはね、やっぱお医者さんとかね看護婦さんの中でも分かってくれてる人がいるのね。それが救いだよね。全員が全員例えば 350g 食わなきゃダメですって、あなたはおかしいですってね、悪い病気にかかりますよって、そうじゃないから、だからそこはねある程度信じてもいいんじゃないかと思うんだけど、ただ多いのか少ないのかって分かんないよね。まあ、特に薬関係になるともっとやばいから、実際にねあんなにたくさん薬出す必要もねえだろうしと思うしね。なんであんだけたくさん、今まで薬なんかほとんど風邪薬しか飲んでないのに、なんで毎日あんだけ飲まなきゃいけないんだよって今も飲んでるけどもね、しょうがないから飲んでるけどさね、だから案外だからそうやって後で騙されたとかってなるの嫌だね。でもねなんだかんだ言いながらね、分からん、本当に分からん
ね、結構そうですよ、あのそういう意味でね、うん、だってウサギ跳びとかなんかね、昔は体育とかクラブ活動だと足腰鍛えるんだって、ウサギ跳びを結構ヒコラ言うまでやらされたでしょ。だけどあれ今ダメだって言うんだからね、うん、であとは水飲んではいけないって言うけど、適度に水は飲んでくださいとかね、もう時代とともにある意味コロコロ変わるわけですよ、ね、いや水じゃいけません、あのスポーツドリンク飲みましょうとか言って、これはまああのね、どっかの飲料会社の悪だ組かもしれないけど、でも本当そんな感じでね、コロコロ変わるわけです。今までダメだったことがさ、うん、ね、いやまあそういうなんていうの、あのケツの軽さみたいなの、やっぱりこの平成とかありましたよね。平成とか、まあ今の時代もそうだけどね、なんかやっぱりケツは軽いよね。あのこっちがいいんだったら、じゃあこれから今日からこれにしようみたいなね、そういうこうちゃんとだから検証もせずね、で本当にそうなのとか言って何年かしたらさ、やっぱりあれやっぱおかしかったんじゃないのみたいな、ね、そんな話になるね。でもあとやっぱり1000年ぐらい生きたいな、どっちか言うとな、うん、あと1000年生きれば何が良くて何が悪いのかっていうのは ある程度、ね、1000年後に、2000年の初期にはこんなことが行われて、これはひどかったよねっていうのがね、1000年後に分かる、うん、もう今も分かってるようなもんだけども、今はやっぱ説明がつかんのかな、というかその説明しても分かる人がいないのかもしれないね、うん、俺がおかしいのかもしれないし、あの本当医者とかね、そういう人らはやっぱりお勉強もいっぱいしてるしね、お勉強っていうかそのね、僕らは任せてる部分ってあるでしょやっぱりね、うん、一生懸命あの勉強してもらってね、学生さんに勉強して、ね、社会のために頑張ってくださいよね、そういうのがあるからついついね、先生とか言ってあれするんですけど、なんかやっぱりね、なんかやっぱりどこかでおかしくなってきて、うん、やっぱり人のいいブラックジャックみたいなお医者さんがいっぱいいてくれると嬉しいけどね、うん、そうは問屋が下ろさないのかもしれないし、まあ、ブラックジャックがね、ブラックジャックばっかりだったらやっぱりすごいことにもなってるしね。だからね、あのやっぱり基本的な部分っていうのがね、とりあえずやっぱり一番こう明示されなきゃいけないなと思うのは、手術というのはね、確かにあのやばいところを取ってしまうから、大丈夫だっていう、良くなるっていうのはそれは分かるんですけど、じゃあ例えばそのために体を切り刻むっていうことに対するリスクみたいなことをね、やっぱりちゃんと明確にしてほしいですよね。うん、いやどう考えてもね、やっぱり体を切っちゃうと おかしくなるような気がするのよ。要するにその切る前が 100% だとして、切った後が良くて 100%、うん、で普通だとやっぱ80とか70で下手したら、まあ、それが要するにその完璧に手術ができて完璧に成功しましたっていうので70とかさ、そんな感じだよ。だから普通に成功したら、なんとかね、なんとかうまいこと成功しましたよったら、手術する前の 50% ぐらいまで回復してれば御の字なんじゃないのっていうことになるよね。だけど 50% まで回復して 50% ってことになると、ほぼどうしようもない状態じゃないですかっていう感じになってくるんだよね。だから、ね、治る治らないっていうイメージっていうのが、ほら僕らが持ってるイメージっていうのが、やっぱり今の現状の状況に回復するとかさ、そういう感じはあるわけじゃないですか。ある程度そこまで行けばいいなとかって、そういう感じってのあるわけじゃない。だけどそこは絶対行かないっていうふうにね、思ってないといけないし、そんな感じじゃないの。俺もだからそんななんかどっか臓器一つ取ったとかそういうことってないから、もう本当にだから体の中にね、そんなにバカバカメス入ってるわけじゃないからね、ボルトも入ってないしね、うん、だから
分かんないんだけども、ただやっぱりああいうことやるとね、必ずどこかがおかしくなるというか、あの、機能が低下するんじゃないかっていう、そういう気持ちっていうのはね、やっぱりあるよね。それとあとね、やっぱりそのいろんな体が悪くなるのはもう目に見えて悪くなっちゃうんだけど、なぜ悪くなってんのかっていうのはね、あんまり分かってないね、原因が。がんなんかでもそうでしょ、ね、あの腫瘍ができることは分かってるけど、なんでできるのってね。でもっと言ってしまえば、そこが分かってれば、じゃあこれをこうした方が予防になりますよとかね、例えば薬ができるとかそういうことがあるけれども、そういうの全くないじゃん、ね。ただ少しずつは分かってきて、これをやれば大丈夫っていうけれども、じゃあ例えばそういうことをやるリスクみたいなことを考えた時に、それが効率のいいことなのか悪いことなのか、うん、こういう問題も出てくるわけでね、うん。ただ僕らはやっぱりあの病院に行ってお医者さんに頼るしかないっていう部分が結構あってね、うん、お医者さんもやっぱりだからあのね、一生懸命調べて検査して数字が出てきて、ああだこうだで容体見てチェックして、うん、でそれでこうあだこうだって言ってるのに、もう嫌だよっていうのはね、それはお医者さんもだからムッとくるよね、うん、俺仕事でお前そこまでビシッとやってるのに、うん、たった一言嫌かみたいなね。あ、まあ老齢なね年寄りの医者だったら、あ、なるほどなと思うけど、若いねピンピンの働き盛りのお医者さんだったら、信じられないのかよ、みたいな感じってね、まあって当たり前だし、逆に言うとそれでねストレス溜まるよねお医者さんって。だからそういう意味も含めてね、看護婦さんが慰めてくれればいいんだけども、だから逆に言うと、いいかストレス溜まってどうのこうのっていうのはあの病気なんだぞ。だから看護婦さんが、ちゃんと面倒見てあげるのはね、これは間違いじゃないんだぞ。あの不倫とかそういうことを考えるからおかしくなるんだぞ。ちゃんと考えないで、ちゃんとだからそういうストレスだとか、そういうその診療的なもうなんだあのね、そういう病ってことで考えていかなきゃダメだよね。あ、そこ大切なところだからな、ね、だって目の前にだ、俺らは目の前に看護婦さんなんかいないんだから、ね、病院行かなきゃいないんだからね、でそれに看護師さんで、はい、体温分かりますとか言われて、あ、すいませんとか言ってんだよ。でも、まあ、お医者さん毎日いるわけだからさ、ね、A ちゃん B ちゃん C ちゃん D ちゃんね、いっぱいいるわけだからね。それもあれだぜなあ、あれだぜ、制服着てるんだぜ、制服 JK とかなんとかっていうのはまあ置いといたとしてな、 JK とか、置いといたとして、アイドルグループと一緒だからな、うん、シロバラシスターズとかな。ああ、だからそこ考えればよ、もうとにかく、ね、目の前にさ、そういう素晴らしい人がいるんだからさ、やっぱりちょっとストレス溜まったらな、行ってな、癒してもらった方が絶対いいよな、うん、俺らみたいにさ即電話番号とかじゃないからな、ちゃんと履歴書とか全部病院にあるんだからさ。で本当看護さんよろしくお願いしますね、まあ、そういう意味で先生もだら僕らもね行ったらね、本当にこう、でもやっぱりあの今回入院して分かったけど、めちゃめちゃ暗い看護婦さんっていなかったね、うん、もうボーっと来て体温を測りますね、で体温を測ったら、ちょっと低いですねみたいなね、そんなそういうこうなんていうか、もう絶望のどん底に叩き起こすような看護婦さんは一人もいなかった。だからそういう面ではやっぱり素晴らしいなと思ったね、本当に。あの今日体拭けます？みたいなね、いやいや、もう昨日ねシャワー浴びたからいいっしょ、いやいや私やりますからとか、やってくれるの？それなら話は違ってくんでしょとか、時間とか大丈夫なの？とか言って、忙しくないの？って聞いて、もうそれ仕事ですもんって、ああじゃあやってもらおうかなとかね、気楽な感じでね、
まあ昔はね、あの銭湯さん、銭湯なんかでも三助さんなんていたけどね、背中とか流してくれちゃったりしてね、これであの湯気がパーッと上がってさ、のれんかなんかに、ひらがなで湯とか書いてあればさ、なんかまだね、あの情緒もあるんですけど、病院ですからね、うん、あったかいタオルと蒸しタオルとそれから鉄パイプのベッドとっていう、それじゃあんまりそういう雰囲気は出てこないんですけどもね、うん、でも十分あの、まあ、やっぱり看護婦さん本当ありがとうございます、別にね、あの、あれですよ、もうごちゃごちゃ言ってるわけじゃなくてね、あの差別がどうのこうのとかそんな話じゃなくて、あくまでも看護婦さんラブで言ってますからね、そこのとこ間違いないよね、うん、あのもちろん男女平等当たり前のことだしね、そこの間にはもう全然何もないしね、なんかおかしなことありますとかないですよ、私もあなたも同じだからっていうね、じゃあ私も心不全かって言われたら、いやいやあなたは健康なんだから俺とは違うよってね、あ本当そんなもんですよね。まあだからそういう中でね、やっぱりそこにこう薬だ治療だとかいろいろわけのわかんないものが絡んできて、だからひょっとするとね、看護師さんいればね、病気の大半はね、回復するかもしれないいやー、まるで歯の浮くようなこのセリフですね、今思いついたから言っただけでねね、そうだと本当にいいよね、本当に、だから薬も飲まなくていいしさ、ね、お薬のお時間ですよとかね、お薬手帳とかね、ちゃんと飲んでますかとかね、そんなの関係なくてね、看護婦さんいるだけでもう素晴らしいね、看護婦さんの笑顔はね、どんな薬よりも美しいね、いいんじゃないでしょうかね、今言ってるのはね、これ男女差別とかっていうことじゃないですけども、看護師さんじゃなくてあくまでも看護婦さんですね、女性の方、うんね、いや男の人はね、今回俺ちゃんと看護師さん見てたんだけどね、やっぱり看護婦じゃないですね、胸出てないし、あケツ出てないし、ただやっぱりいろんなそのなんていうの、看護みたいなことに関してはね、本当テキパキしてて、やっぱ女性とちょっと違うな、女の子が見るとね、どういう風に見えるのかちょっと、なんかそこはちょっとリサーチはしてませんけどね、うん、まあ大体俺らなんてのはもう鼻の下はすぐ長くなるタイプですから、もうしょうがないですよね、看護師さんが来てね、お熱測りますかみたいなね、いやもう本当にもう熱上がったっきりなんですよみたいなね、そうなっちゃいますけどね、うん、だけどまあそれはそれとして本当にね、薬なんかいらないかもしれないね、看護師さんの笑顔、これが一番、あだからそこから行けばね、病院の中だけじゃなくて、病院の外、要するにその商店街でも何でもそうだけども、やっぱり笑顔ですよね、うん、笑顔じゃなくてね、笑顔はもうどうしようもないからな、あのピッチャーな、うん、ご利用し、法律が通れば、法律に書いてないから何でもいいなんてね、それをね、巨人のね、重役どもも飲んでね、小林を追い出したっていうね、これはね本当にだから逆に言うと、法律ってそこまでできるって書いてなければ、そこまで できるってことなんだ、だからすごく怖いんだね、だけどそれをねやっちゃいけないんだ、あね、そこをね、もうなんていうの、昔はねあれだったんだけど、少しずつ少しずつこうそれをやってもいいような形になってきて、挙句の果てには自己責任だなんだかんだって出てくるって、本当いい加減にしてほしいなとは思うんだけど、だからやっぱり、バブル以降ね、おかしくなってきたんじゃないかななんて俺なんかは思っちゃうんだけどな、うん、どうかなそういうのね、もう本当にこう、笑顔じゃなくて笑顔でね、だから街をふらついててもそうじゃないですか、友達とかがあって、よく元気かいってニコッと笑ってさ、ね、
思わずこうリポビタンデーがリポビタンデーだよ、オロナミン C だな、オロナミン C かなんか飲むって出せばね世の中もうすごく、ということはあれじゃない、冷蔵したオロナミン C を3本ぐらいは持ってなきゃいけないってことか、めんどくさいな、うん、ああどうもお久しぶりです、飲むってこれだよね、うん、いや、 やっぱりそういうことですよね。だから向こうまで飲むってきて、バッティングしちゃったらね、だからその、うん、両方とも一緒に出したら飲まなくてもいい、それ自分のところに行って次に回しなさいって、その代わりどっちかが早かったら早かった人のを取ってってことだよね。あと一本返すのもいいか、うん、裏ルールでな、うん、コロナミン C もらったところでね、どうしたもんじゃないし、飲むっつったってね、なんかもう炭酸なんか飲むわけがないじゃんとまあね、まあ、そんな感じでいろいろとあれですけども、うん、だからね、今年はもう本当にもうこの先はもういかにわからないことが一つでも二つでもわかるか、ここがねやっぱり基本的な勝負だと思うんだ。そこがやっぱりね、うん、そこがやっぱり一番難しいところになってくるかな。というか分からないことだらけだから、一つや二つ解決したところで何の進展もないと思うからね、うん、でもあれだよね、それによって例えば10分でも15分でも余計に寝れるとなればねえ、よかったかなとは思うよね。あとうまいものがね、いやだから塩分控えめとか言ってるから、もうラーメンとかよ、カップそば、カップラーメンとかカップ焼きそばとかあるんじゃない、あれもう数ヶ月食ってねえよね。一気にだからカップラーメンみたいなものが、タバコと一緒になっちゃったから、ね、タバコは昔からダメですダメですとかって言われたじゃん、ね、だけどタバコ吸ってていやーとか言いながら、もう全然もうやめる気もなくて、うん、ただやっぱりなんて言うんだろうね、調子の悪い時に吸ってるとやっぱりますます調子悪くなるから、これはまずいなっていうのは当然あってさ、うん、だから極端な話、やめれる時はやめて、やめれない時はやめられないでそれでいいかななんて思ってたんだけど、心不全になってから本当もう3ヶ月ぐらいかタバコ吸ってないもんね、もう最近やっぱり口が寂しくて、ね、いつもコーラとか、ジュースとかばっかり飲んでるけども、やっぱりなんか食いたくなったりするときにやっぱりタバコがでね、食っちゃうと今度ダイエットの問題があるから、うん、難しくなるのね。だからタバコがあればいいなっていうのは本当最近思って、またあとはね、もうストレスかなんかが、すごいストレスかなんかの重圧がかかってこんな来たら、ちょっとまたタバコ吸っちゃうかもしれないな、この調子だったな、だからそういうなんていうのは、まあ、ある程度余裕つうか重圧がないのがいいなと思うんだけどね、うん、わからんね、本当にわからん、こればっかしは、うん、まあでもそんな感じでね、とにかくまあ一見普通ね、例えば聞いてても分かるだろうけど、普通に健康に感じるでしょ、また相変わらず喋っとるわーとかね、少しぐらいもう苦しかったらもう喋らんといてやーみたいなね、大阪弁だとね、何言うてんのみたいな、まあ他いいなーみたいなね、うん、ほんとそんな感じやけどさね、一見そうなんだけども、やっぱり相当くたばってますからね、うん、人は見かけによらぬものって言うけどねほとんどね、見かけ通りでしょっていうか、よく言われるんですよ、なんか元気そうでっていうか、いや元気ないんですよって言ったら、またーとか言われるんだよね、または元気っていうことなんですかな、いや本当にね、まあいろいろありますけども、まあね、まあとにかく元気ないです。
ですね、そんな感じで、風も出てきてちょっと曇りベースが多くなってきて、いよいよ6月、ね、まだ数日あるけども、梅雨に入りますね、梅雨が来るかどうか分かりませんけど、ジメジメしたこの感じ、本当にジメジメしちゃうとついついね、ぬるぬるとこう行きたくなるというね、そういう感じもありますけどね、どうですかね。あでもね、やっぱりここら辺はね、まあ今日もだからここなんでいいかったら人が来ないっていう、だから1時間くちゃべってて2人ぐらいしか通らないんだよね、それもなんか結構年配の方ね、だんだん年上の方少なくなってますけど、本当に年配の方しか通らないんで、まあそういう意味ではね、いい場所なんですね、梅の時期には分かりませんけどね、梅のもう最盛期には来てませんけども、嫌だからね人がいっぱいいるとね、だからまあそんな感じで、まあそれはそれでいいんですけども、まあとりあえずね、今回もまたねバッチリ決めて、ねまあ少しでもね、面白ければいいんじゃないですか、いい加減ですけど、はい、ということで、今日もありがとうございました。今日は涼しい夜になりそうですね、物事がいろいろと運ぶのか、それともこのままくたばって寝てしまうのか分かりませんけども、素敵な夜に、そして、素敵な月末になるといいですね、本当に、素敵に、そうだな、もうガンガン素敵で、行きたいですね、素敵が一番ね、そういう感じです。はい、ということでありがとうございました。ではまた、ということでね、今日はこの辺で終了します。ではでは。